で感じてるっていうか、超えた自分におはよう、ハロー、もう辛くないよ、泣いたり悩んだりするから人生は美しい。コロナで練習がないって分かった時はモチベーションも下がったし、大会もあるのかなとか不安がたくさんあったけど、まだ大会もなくなるとか決まったわけじゃなかったので、心構え大会のしたりして信じてました、大会があるってことを。大会があるって決まって、でまたこの目標に向けてみんなで、今までベスト4とかは入ったことなかったので、なんか限られた時間、毎日の練習を大切に頑張ってきました。まず、こういう場を提供してもらった家族に非常に感謝してほしいなと思ってます。で、この家族の支えがなければ、到底この場には立てなかったはずですので、まあ、そこに感謝して、で、その感謝だけではなく、今度はその家族に、思いを伝えるためにも、またこれからの例えば進路のような生き方とか、そういうことを、しっかり、やってほしいなというのが望みです。これで終わりじゃないですので、これからの人生に、人生のいい意味でのスタートラインに立ってほしいなと思っています。最初はなんかみんなあんまりまとまりがない感じがして、ちょっと不安とかもあって、なんか辞めていくメンバーもいたんですけど、最後はなんかみんなともう気持ちも一つになって、みんなが絶対ベスト4を連れていくからねって言ってくれて、ベスト4に行けてとっても嬉しいです。ずっとね、負けてばっかりで、このゲームっていうのをいっぱい負けて、いっぱい負けて、最後ね、3年生がよく頑張って、ゲームの内容はともかくとしてものにして、この場に戻れたのは非常に良かったなと思って、あとは絶対勝ちたかったね。バスケットは人生の疑似体験であるっていう言葉を言ってます。技術とか以外にもいろんなことを学んだと思いますので、それを今後の人生に活かしてください。じゃあ、チームなんて最初の頃とかなんかずっとうまくいかなくて、なんかたくさんもう悩みしたんですけど、本当に感動してます。
読む。